い、どうもゼノプロです。よろしくお願いいたします。です。だいぶね、昔にいただいた依頼なんだけど、パラダイスライブに謎の女性の声が入っている。アンチャンネルさんっていう人が上げてたんだけど、なんか結局、エミツの息の吸う声だったみたいな。だけど、果たしてそうなん？本当に？ゼノプロのラブライブの考察並みのこじつけはあるんじゃないかって思います、それ。ああ、なるほど。で、ソロコレ出たじゃん。はいはいはい。で、ゼノプロなんとね、はい、コンプリーボックス持ってます。2つ買ってますんでね。9パターンプラス、本家の1つ聞いたら、どの声か確実にわかるんじゃない？これ1曲ずつね、ニコちゃんから逆順で聞いてって、最後にほのかちゃん聞いて、そこで入ってなかったら、およよっていうことやね。1代目の、私と、パラダイスタイム。ソロコレでも入ってるか解明したいやん。逆にね、これエミツンの声に聞こえるけど違った、なんかスピリチュアルやね。まずニコちゃんから聞いてみたいと思います。はい、1分6秒。ん？ちょっと入ってるよ。もともとのカラオケの音源だと思う、これ。トゥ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 ルルルって上がっとるん。最後の、ルがニコちゃんバージョンでは聞こえてる。うん、でも、エミツンのフフではないね。予想で、このトゥルルルの上がったところの音と息が重なって、笑い声に聞こえたんじゃないか。はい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 、なるほどね。じゃあ次、カナヨ。カナヨ行こう。カラオケ音源だとしたら、全部同じようにこれ聞こえるはずで。うん。うん。あ、花用バージョンの方が分かりやすくなかった。分かりやすい。ルルルル。分かりやすく言うと、ヒカキンさんのこの、そうそうそう。っていう音。みたいな。そうそう、ルルルっていう音が入ってる。ヒカキンさん歌ってる説あるな。じゃあ次、ノンタンね。かわいい。かわいいな。3、2、1、ライブ。あー。がかわいい。かわいいな。ヒカキンさんだね。じゃあ、リンちゃん。かわいい。声は入ってない。え、リンちゃんと来たら次は、うんみ。うん、でも分かりにくいね、うみちゃんバージョンは。ちょっと薄いね。薄いね。人によって結構違う。じゃあ次、コットコットコ。3、2、1、ライ。かわいい。うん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 。イケメン。3、2、1、ライ。エリチからニコちゃんまでの8人は伴奏のトゥルルっていうか笑い声に聞こえた部分だろうなって感じがしたね。そうっすね。問題の、あのピちゃん。かわいい。え？高い。普通にさ、ルルルじゃない？え、これマジで息じゃない。いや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 、でもほのかちゃんだけやっぱでかいって。多分エミツンの息入ってる、これは絶対。嘘、わかんないんだけど。え、マジで言ってんの？マジで言ってる。鼻用ちっちゃくとか鼻用聞かして。うん、全然違う、全然違う。本当に聞き比べてミンシャイよ。ミンシャイよ。ミンシャイよ。で、小泉。めっちゃヒカキンさん。はぁー。なるほどね。鼻用はパラダイス。ライって短め、うん、でもエミツは私とパラダイスライブって感じ。あのが入ってるってこと。多分一生懸命歌っててそれで出た吐息、はい、花代のソロバージョンと聴き比べたら、うん、めちゃめちゃ分かりやすい、分かりやすいかな、うん、じゃあフルバージョン一回聴いて。ソロの方が聞こえやすいな、やっぱ。うん、そうだね、うん、結論、ミューズは可愛いではなくて、合ってるんだけど、っていう音がインストに入ってて、エミツンの息のライブみたいなやつね、が合わさって人笑い声に確かに聞こえる。鼻音聞き比べたら分かりやすい。ソロコレの視聴動画だったらエリチのバージョンだけど、普通のパラダイスライブの視聴動画だったら9人バージョン聞けるから、暇な人は聞き比べてみて、そうですね、あ、これがヒカキンさんだっていうのを。結論から言うと、ミューズのソロコレは買うべきです。はい、最後までご視聴ありがとうございました。このチャンネル興味あるなと思ったらチャンネル登録と高評価よろしくお願いいたしま す。ラブライブの年齢差男性が消えゆくせい。一説ではさ、二十歳を超えると携帯を切除する怖っ、間引かれる。ラブライブの世界が寄生虫支配する。キスって人間しか遊べない。生産じゃない。歌、これも人間にしか存在せない。意識の総合病理、マキちゃんがとても大きなキーを握っているんじゃないか。マキちゃんが？